二頭なんだ。以前前はさ一頭だったのに。あ、そう、今回二頭だったんだって。え、前から二頭、後ろから二頭。前から二頭。そんなに少ない。そっか。お父さんとお母さんからで。ありがとう。いいな。大きいね。彼女に大きいんじゃない？花より大きくない。どう？かわいい。本当？はい、ケーキ来たよ。私よいしょ。さじゃあ来た。そうそう、いいリズム取ってね。さあ始まるぞ。うん、いい、はい。 Happy birthday to you. Happy birthday to youHappy birthday, dear Kana-chan. Happy birthday to you. おー。おー、おめでとう。はい、おめでとう。さあ、食べようか。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kana-chan. Happy birthday to you. おー。おー、おめでとう。はい、おめでとう。歌に紛れて聞こえる不可解な声にも注意してご覧いただきたい。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kana-chan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.これはコックリさんなんですか？そうですね。もう始めた。あれは自然に動いてるんですか？あ、臭い。臭い？あ、この匂いだ。あ、でもこんなにすごいかな。ちょっと臭いな。臭いよ。でしょ？だんだん。いや、もっと臭かった。もっと臭かった。もっとすごかった。だんだん臭い。収められていた映像はコックリさんの実験の様子を部屋の隅に据えられたカメラから数分にわたって撮影されたもので、録画状態はご覧のように極めて悪かった。コックリさんといえば動物霊を呼び寄せるものと言われているが、ビデオに映った女性の顔の歪みはスタッフには狐の顔のように見えたのだが、ここでスタッフは峰雄氏の所有する一枚の不可解なレントゲン写真を見せていただいた。で、これちょっとまあ
よく見ないと気がつきませんけど、この部分ですね、ちょうどこの辺の部分に妙なものが一緒に、妙なものというよりよく見て追っていくと文字に近いんですね。これみんなやっぱり当時不思議がありましてね、いや上から誰が書いたんじゃないかとか、なんとかっていうことがあったんですけどね、どうもこうフィルム上でこう見透かしてみても全然凹凸がないんで書いたもんでもないと。表面に入れ墨だとかなんだとかって彫られてるもんであれば絶対的に映るもんでもないし、これは中にあるもんであるからこそ中のものが全部映ると、何ら解明できるもんがないわけですよ。レントゲン写真に映り込んでしまった不気味な文字、その文字とは一体何と書かれていたのだろうか。これを字として読んだ場合に、文字として読んだ場合に、この文字というのはもう後でよく見ていただくと分かるんですけどね、その文字自体書体にはない字なんですよ。あと二つ点点と加えると終わりという字に近いんではないかと。終わり、その意味するものは何なのだろうか。命の終わりを伝える不気味なメッセージにも取れる。レントゲン写真の背骨の部分にその文字は確かに存在していた。書体にはない文字であり、確かに点をあと2つ加えると終わりという字になってしまう。まあ、こんなものをね、歪んで入院なさってる方に見せて相談、話を聞いたってしょうがない問題ですからね。もう末期に近い状態でしたからね、まあ、その方も亡くなってしまいましたけど、まあ、未だにこれが謎といえば謎というような一つのレントゲン写真の一枚ですけどね。あることが起こった。耳を澄まして聞いていただきたい。